ソウルメトロ。それはソウル駅を中心に広がる鉄道であり、環状線の2号線や路線の長さが 4.3km の9号線などがあり、すべての路線を合わせた長さは約 150km という東京メトロの約半分の長さ。今回は2号線を走る2000系に目を向けてみます。名列車で行こう形式は同じなのに、見た目は別な車両、ソウルメトロ2000系、新2000系。ソウルメトロ2号線は1980年の10月31日、ハロウィンと同じ日に新設、ホラ駅から総合運動場駅間が開業した路線である。この後も順調に、路線が伸びていき、1983年9月16日には、支線ができ、1984年5月22日には、2号線が全線開通して環状線になった。路線カラーは緑色で、環状線は山手線と似ているが違うところは他の路線と乗り入れしているところであり、どちらかというと山手線と大阪環状線を混ぜてみて割った感じである。2号線はすべての車両を10両編成で運転しており、清水支線は4両編成、新陳支線は6両編成で運転している。路線で走ってるのは2000系だが、車庫への回送では1000系が来る日本だと E7 系が仙台車両センターに入場するとき、福島駅を E7 系が通過するみたいなものである。で、今回の記述する車両である2000系は1980年から1993年にかけて抵抗制御車、ジョッパ制御車を合わせて計39編成導入された車両である。2000系の制御装置は日本製の制御装置が使われている。旧2000系は2021年ぐらいに引退しそうな車両である。新2000系は制御方式は VVVF インバータ制御で、ロテム社が独自開発した IPM VVVF 制御装置を採用した。車体はステンレス外板による軽量構造であるが、先頭部分は FRP 製である。新2000系の面白いところは製造時期に違うデザインである。そのデザインの良さは東武8000系よりもはるかに上回るものだろう。こちらが一次車であるが、なんとも素晴らしいデザインである。これは二次車だが、この272編成と271編成は従来の車両の中間車を使い、東京都交通局の 10300R 型と同じ状態になっているがデコボコではないのがすごい。こちらの3次車は、もう別な車両にしか見えないが、これも2000系である。これが4次車だが、もう1次車の原型をとどめていない。東武8000型は原型をとどめてが2号線はもうわけがわからない。見た目が違う原因は約15年間にわたる製造だと思うが同じぐらい製造されている車両でも原型をとどめていないのは2号線の車両だけだと思う。さらに旧2000系を完全置き換えするために5次車が作られるそうだ。新2000系の面白いところは、旧2000系の中間車両をそのまま使うところ、原型をとどめていない4次車、などがある。2号線の最高速度は 80km という速度、だがデザインがすごくかっこいいというところもある。余談だが、ソウルメトロ9000系は日本製の車両がある見た目はメトロ3000系と国鉄103系を混ぜたような見た目。